マイタウン市川。今回は6月4日に行われた市川笑顔祭りをリポートします。どうぞお楽しみに。市内の出来事をお伝えするウィークリーヘッドラインです。5月31日新徳公民館で絵画講座魅惑のパステル画が行われました。この講座は多くの市民にパステル画の魅力を知ってもらおうと新徳公民館の主催講座として行われました。講師は市内の絵画教室や公民館の絵画サークルなどでも講師を務める葛坂徳子さんです。受講者はこの日までの2回の講座でパステル画の特徴や描き方などを学び、講座の最終回となったこの日は一人一人描きたいものを持ち寄って自由にパステル画を描いていきました。葛坂さんによるとパステル画は指を使って描くことで描き手の心が指先を通じてダイレクトに表現できて描くのが楽しい絵画だということです。先生がとても褒め上手で褒めてくださると日頃褒められたことがないのでとても嬉しく描きました。個別に先生から描き方を教えていただきまして非常にその役に立ちました。物を描くときにはしっかり観察しなさいっていうようなことが言われて今後のいろんな自分の生活の中でも生かされると思います。新徳公民館では今回の講座がとても好評だったことから希望者を募った上でサークル活動にしていく予定です。6月1日男女共同参画センターで健やか広場食育野菜と友達になろうが行われました。イベントを主催したのは市の栄養士と保育士が親子の健やかな育ちをサポートする健やか応援隊です。健やか応援隊は市内の公民館や研修室などで食育に関するさまざまなイベントも開催しています。今回の企画野菜と友達になろうはこれまでの参加者アンケートで野菜を題材にした企画をやってほしいとの要望があったため開かれました。会場では子どもが野菜を好きになるためのきっかけ作りとして野菜がたくさん出てくる歌に合わせた体操やエプロンシアターなどを親子で楽しみました。またブロッコリースプラウトを育てるための栽培キットも配られました。さらに保護者向けには子どもが野菜を苦手とする理由や野菜を食べやすくする調理のポイントなどの話がありました。次回健やか応援隊では9月30日に京都府公民館で野菜を使ったおやつ作りを予定しています。詳しくは広報市川でお知らせします。この笑顔祭りは市川市全体の、商業の活性化を図るのを目的に開催をしたわけでございます。もう今復興の時期であります。そしてこの復興にはやはり日本の経済力というものがしっかりと復活しなければならないわけでございまして、まあ、そんな中で、我々にできることはやはり地域経済の復活、地震前のレベルまで最低そこまでの復活ということを果たしていかなくちゃいけないとこのように考えているわけでございます。まあ、そんなことで今日この笑顔祭り本当にこういういいお天気に恵まれましたのでご来場の皆様方が、このいろいろな出展をいろいろ回っていただいて楽しい日でありますこと、ご記念申し上げまして私からの挨拶とさせていただきたいと思います。さあ
始まりました市川笑顔祭り。もうたくさんの人が遊びに来ています。私もお祭り楽しみたいと思うんですが、このお祭り初の開催ということで少しお話を伺ってみたいと思います。はい、どうぞ。はい、はい、どうも。こんにちは。あ、どうもこんにちは。どこかでお会いしたことありますけれども、はい、そうでしたかね。今日はこんな感じで、はい、そうですね、今日はお祭りのということで、はい、なるほど、はい、このお祭り初の開催ということなんですけど、そうですね、そのお祭りを開催した目的って。はい、まあ、今回の3月の大震災以降ですね、はい、まあ、市川市内もですね、まあ、いろいろこう元気がなかったりとかイベントが中止になったりとかですね、まあ、ちょっと停滞、経済が停滞気味になったものですから、まあ、市川市の方からもですね、ちょっと会議所さんですとか、この店舗モールズ組合さんとかですね、あと、まあ、いろんな農協さんですとか、いろんなさまざまな団体さんの方に声をかけさせてもらいまして、はい、一つ元気になるイベントをやりましょうと。なるほど。いうことでですね、今日の笑顔祭りをもう皆さんの協力のもとにですね、まあ、開催することになりました。なるほど、はい、このお祭りを通して何か期待することとかってあるんですか。はい、もうこれはですね、とにかくもう元気になってもらいたいんです、市民の皆さんにですね、はい、それからお店の皆さんもですね、まあ、やはり震災以降ちょっと売り上げが低迷したりとか、いろんな影響出てますので、一つお店にですね、行ってもらって、それからイベントも自粛をせずにですね、どんどんこれから夏祭りとかありますので、はい、開催してもらったりとかですね、やってもらえれば、まあ、とにかくですね、市川の市民の方にですね、はい、元気になってもらいたい。なるほど。もうそれだけです。はい、もうたくさん人も集まってるし、うん、やっぱり紅葉祭り待ってたっていう感じがしますよね。そうなんですよね。もう震災以降そういうの全部中止になってましたので、はい、今日きっかけにですね、これから市川市内がですね、まあ、当然今回復興支援ということもありますので、震災に遭われた市も、はい、そうなんですけども、もう日本中がですね、元気になってもらいたいと思っております。市川笑顔祭りは震災復興支援も大きな目的の一つになっています。売上の一部は被災地復興支援の義援金として充てられ、各出店ブースには募金箱も置かれました。皆さん見てください、たくさんの人が訪れてますよ。私も早速いろいろと見て回りたいと思います。こちらは市川の野菜が売ってるみたいですね。あ、いろいろありますね。こんにちは。ありがとうございます。本当にいろんな野菜売ってますけど、そうですね、今おすすめというか旬のものってどれなんですか。旬のものはやっぱり枝豆。枝豆、はい、あとはトマト。あ、赤くて美味しそうですね、はい、あとは意外なところで梅があります。梅も、はい、結構市川っていろいろ作ってるんですね。そうですね、結構メンバーがまあ十何人なので、はい、はい、でいろいろね、果樹を作ってる人と野菜を作ってる人とそれぞれいますね。あと加工部門も、はい、若干ですけどいますよ。加工、あ、あちらですね、はい、キムチとかですか、はい、漬物とかかな。そうですね、今こちらにもあるんですけれども、はい、美味しく食べて被災地を応援しようというふうにあるんですけど、はい、やっぱりこういうふうに、まあ、経済回すじゃないですけど、ね、そういうのができたらなかなか一時ね落ち込んじゃいましたからね、それをもう自分として見つくづく分かってますので、今日は復興という意味で、はい、朝市もガバッとやってきましたので。なるほど、はい、あ、こちらは旭市のお店ですかね。すごいにぎわってますね。お野菜もたくさんあります。ちょっとお話聞いてみますね、はい、こんにちは。こちらでは何を売ってるんですか。朝市の野菜を専門に売っております。旭市の名産品っていうのは、はい、キュウリ、ナス、大根もそうです。これだけね、お客さん来るとやっぱり売ってる方も、まあ、買ってる方も元気とか笑顔とかもらえますよね。そうですよね。私どもは被害があったもんですから、品物が売れなかった時期もありましたもんですから、今は非常に喜んでおります。生産者は一度喜んでおりました。そうですか。じゃあこれからも、はい、ぜひ頑張ってください。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。あ、しかも100円でちょっと1個いただいてもいいですか。あ、すごい大きいですね。まだこれから夏っていう感じなのに。うわ、美味しい。ありがとうございます。どれがいいですかね。なんかどれも美味しそうで、じゃあ一番大きいやつ、じゃこれいただきます。見てください、大きい。もう顔以上ありますよ。じゃあいただきます。
甘い。本当に甘くて、もう身もキュッとしてて本当に美味しいです。ちょっと皆さんもぜひ。こちら海苔も売ってるんですね。すごい美味しそう。あ、ランチパックがありますけど、え、あ、見てください、これ市川の梨ジャムを使ってるそうですよ。え、すいません、これはオリジナルでやってるんで、あのお店で見たことないんですけど、新発売となっておりまして、6月の1日から販売しております。そうなんですか、はい、もう全国で売ってるんですか。全国ではないんですけれども、関東の一部の地域で販売させていただいております。なんかこれを作るきっかけになったこととか、何か経緯ってあるんですか。経緯ですか、 JA さんとコラボした商品を、はい、販売しようということで、今日の梨ジャムを使わせていただいております。はい、よろしかったらぜひ。いいですか、はい、すいません、いただきます。あ、これは梨ジャムと生クリームが、はい、そうですね、ホイップクリームの方あります。なんかぎっしり入ってて美味しそうです。じゃあちょっといただきます。はい、梨です。はい、市川さんの美味しい梨をたっぷり入れておりますので、はい、あの梨の甘さがこうギュッと濃縮されてて、ね、あと生クリームとすごく絡み合ってて本当に美味しいです。続いては、あ、こちらは会津のお店ですね。山菜とかカレーとかすごいいっぱい、いろいろいろんな種類のものを売ってますけれども、こんにちは。こちらは何を売ってらっしゃるんですか。どんなものを売ってらっしゃるんですか。これはね、主に、はい、会津、はい、会津といっても大内地区のある地方の山菜が中心なんですよ。はい、それでね、はい、いろんなものあるんだけど、はい、わらびが一番今盛りなのね。わらび、はい、それとタケノコがあるんだけど、根曲がりだけといって、はい、あの山の雪があったところから取ってくるんですよ。こちらは今思ってるのは、これは地元のね、はい、標高800メーターくらいの山の中の山村で作ってるアスパラ。アスパラ今日ね、束で250持ってきたんだけど、はい、今のところ180売れてます。もうじゃあ大繁盛じゃないですか。大繁盛です、ね、はい、でもなんかそういうふうにこうどんどん買ってもらえると、やっぱり買っていく方も元気が出るし、そうですね、買っていく方もなんか嬉しいですよね、はい、やっぱり。ただ福島県もね、この原発の被害あったでしょう、はい、ようやく野菜が解禁になって今大きなに売れるようになってきたんですよ。だからこの建物とかね、そういった被害なかったけど、はい、いわゆる経済的被害がものすごく大きいんです、まあ、特に会津は観光で食べてますから、はい、大内宿ご存知でしょう、はい、で、かつて大内宿はね、原宿、新宿、大内宿と言われたくらいに賑わったんですよ。今、半分もいます。あ、はい、はい、まあね、私たち、まあ、ぜひ、はい、PR していただいて、そうですね、まあ、買ってぜひ福島を、ね、支えていけたらなと。そうだね、はい、はい、ずいぶん買われましたね。何買われたんですか。はい、旭市からいらっしゃってる方から、ブーゲンビリア買いました。こんな、はい、今日このお祭り初めて開催したんですけど、はい、どうですか、こういうお祭りは。いいですね、年に最低1回ぐらいは開催してもらえるとすごい活気が出ていいんじゃないかなと思います。これをきっかけにと言ったらなんですけれども、まあ、復興支援しながら地域の活性化の意味も含めて、なんかコンスタントにこういうなんか催し物があったらいいなっていうふうに思いました。市川笑顔まつりは出店の他にも市民参加のフリーマーケットも行われました。またザ・タワーズ・イーストとウエストを結ぶペデストリアンデッキでは、市川マルシェと銘打ち、市川市の観光名所を PR したり、市内のベーカリーや和菓子店、東北地方のお酒を揃えた酒屋さんなどがご自慢の商品を並べ、こちらもたくさんの人でにぎわいました。お祭りといえば出し物は欠かせませんよね。アイリンクタウン展望施設ではスカイコンサートが行われたほか、ザ・タワーズ・ウエスト2階の特設ステージではフラダンスや和太鼓、南米アンデス地方の民族楽器チャランゴの演奏、市民団体によるカッポレなど音楽とパフォーマンスで来場者を楽しませていました。
り、はい、すごい大盛況ですけど、ご覧になっていかがですか？すごくこうにぎしく、皆さんおいでいただけてありがたいなと思ってます、はい、ね、これだけたくさんの方がね、はい、こう楽しそうにやってるとすごいこっちも、ね、元気とかもらったりしますよね、はい、そうですね、まあ、市 のご協力も大変いただいたんですけど、地元 のモールズ店舗会の皆さんも大変ご協力いただきまして、大変スムーズにいってるんじゃないかなというふうに思います。で、今回のお祭りですごく目につくのが募金箱の設置ですよね、はい、各場所で募金箱あると思うんですけど、はい、たくさんの方のやっぱり思いがすごい、ね、詰まってますね、はいはい、このやっぱり一つの目的が復興支援と、それから風評被害を吹き飛ばそうよという、そういう一面ありますので、それも皆さんすごくこう好評だもんでホッとしてます、はい、でこっちもね、そういう売ってる姿を見て元気をもらえますよね、はいはいはい、私も朝日のスイカとそして会津のキュウリゲットしました。でもまだまだ見足りないので、もうちょっと楽しみたいと思います。それでは、日も傾いた頃、市川笑顔祭り夜の部のスタートです。昼間出店だったテントが中井村に早変わり、焼き鳥、たこ焼き、お好み焼きにラーメンなどなど、雰囲気のあるグルメ屋台が軒を連ねました。市川でこういうお祭りそんなになくないですか？で、たまにあるとやっぱり出かけてみようかなと思いますね。来てよかったです。いろんなものがね、食べられて。初めて開催された市川笑顔祭りは、来場者も出店者もみんな笑顔のお祭りになりました。市内に残る貴重な湿地、大町自然観察園の環境整備の手伝いをしてくれる方を募集しています。作業内容は季節やその時の状況によって変わりますが、湿地の草刈りや水路の整備、斜面林の樹木の管理などです。作業する日は毎月最終日曜日の午前10時から正午まで。午前10時に観賞植物園の温室前に集まってください。事前申し込みは必要ありませんが、初めて参加される方は自然博物館までご連絡ください。作業内容や服装などについて担当職員が説明します。またこの作業はエコボポイントの対象となっています。参加された方には20ポイントつきますので、エコボカードをお持ちの方はお忘れなく。市では現在簡易式の測定器を使い、市内の大気中の放射線量を測定しています。測定した数値は市ホームページで公表していますのでご覧ください。またケーブルテレビ11チャンネルのデータ放送画面下部にある市川市データ放送でも測定結果を見ることができます。市ではより精度の高い測定機器の調達の準備も進めています。市では緊急情報や地震、津波情報などを配信するメール情報サービスを行っています。 info@city.ichikawa.chiba.jp にからメールを送信し、返信されたメールに記載されているアドレスから登録してください。次回の放送予定です。6月18日からは現在吉沢ガーデンギャラリーで行われている絵画展新収蔵作品展をリポート。展示作品の見どころや魅力をご紹介していきます。どうぞお楽しみに。